にご配慮ください。車内マナー向上にご協力をお願いします。発車します。
かけることがありますので、お立ちの方はつり革、手すりなどにおつかまりください。また、席を立ったり移動したりすることは非常に危険です。バスが完全に停車してから席をお立ちください。お客様のご協力をお願いします。感謝します。
険ですのでおやめください。お客様のご協力をお願いいたします。次に発車します。次は青葉台駅、青葉台駅終点でございます。美容週間グランプリ受賞店早川美容室入り口、電話983-2540です。毎度 J バスをご利用くださいましてありがとうございます。どなた様もお忘れ物なさいませんようご注意願います。市営バスではバスターミナルや車内の警戒を強化しております。不審物などを見かけたときは警察官または乗務員にお知らせください。市営バスでは